秋田県の機械器具設置工事業者の皆様へ。一人親方が建設業許可を取得する上で重要なのが工事の請求書です。これは経験年数を証明するために必要なものです。原則5年分必要になります。この請求書は請負契約になっているものが必要です。人口出しの契約のものは使えません。経験の証明としては1年に1枚あればよいので、毎年1枚請負契約のものを保管しておくことをお勧めします。